昨年は畑を借りたいというところから、まあ1年の抱負ですけど、あとはまあ自分の本業である釜を、薪の釜をどうにかしたいという話でしたが、その一つ目の畑を借りたいっていうのは1ヶ月後に達成されました。2月、昨年の2月で、今年は何をやりたいか、新規でこう収納というか農業をやり始めた人は、多くは今年はもっと倍のこう耕作敷地面積を広げたい、大きくしたい栽培をね。だけど僕は、まあ、今最大限で栽培してますので、それをちょっと、1年通していろいろ分かったので、現状維持で面積的にじゃなくて、栽培したものをこのように直売所で販売する、その販路をこっちを重点的に考えてます。なのでこれを倍にしたい、倍にしたいというのはこのアンドンのこの直売所で、もう一つ、もう二つ、まあできればもう一つこのようなシステムを、まあ近場で置かせていただきたいなというのが、まあ、今年の目標です。というのはやっぱり数えれば分かるんだけど、まだまだ今この正月菜がたくさんあるので出てきますけど、この点数っていうか商品の数の、倍とは言わないけど、それぐらいの販売を目指したいというところ、まあ生産力としてはまあまあ、どうだろう、一日に数時間畑に行く、3時間多くて4時間、毎日毎日3時間から4時間の労働力で、管理収穫をできているので、まあ、このまま今度はこちらに力を入れたいと思っています。ブランディングと販路、作っても売り先がないというのは一般的だろうけども、この販路の開拓を自らすると、ここがこれからのその市場に卸す野菜栽培じゃない、直で販売する農家さんにとっては一番ハードル高くてネックになるところの可能性が高いんだけど、ここを考えて仕事をしないとでき、事業としては何もできないので、何やってるか本当にわからなくなっちゃう。でましてそのほとんどの方々はその株式会社以外の、いや会社以外の方は皆さんほとんど農家さんっていうのは孤独に仕事してるはずで、その孤独な上に自由は効くと思うので、こう自ら直売所を作るっていう話なんですけど、ここを目指すところをこう、ね、YouTube で僕はこのように発信してるわけで、はい、まあね、今日は100円というこうルールをちょっと、っていうかこれ実はサービス品っていうか7束入ってるので、じゃあ7株入ってるので、実は3袋ずつ、3株ずつ大体袋詰めするので、
1株余分に入って200円なので100袋、うん、どちらかというとサービス品というか、3割ぐらいこっちが、まあ、得とか損とかっていうと、うん、こっちが負担してるっていう、たまたまねちょっと量が多いから200円っていう感じで、はい、まあ、いろいろなんとか娘のイラストを、ね、使わせてもらってでこれ電気つけてねここに今もうちょっといい風にこの止める金具を今いい風にやってるんだけど、うん、ここでろくろやるって言いながら全然やらない。はい、こんなところでお正月の挨拶でした。はい、ありがとうございました。ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録お願いします。ありがとうございました。